もしさ、今日夜か夜っていうか寝た時にさ、カルビちゃんが夢に出てきてさ、なんか忘れちゃった、夢の内容忘れちゃったんだけど、めっちゃエッチな夢みたいよ。日曜日の2日間ケアリーナ横浜で開催をいたします。面白いものを追求してそこに集まる人が作るブランドデザ火星によるリンゴブレカルビちゃんなんだけど、スペシャルマッチ、めっちゃエッチな夢みたい。内容忘れちゃった、なんかめっちゃうわエッチだったなってことだけ覚えてんだけど、そしてプロインビテーションもう、あ、願望出ちゃった。店長さん、そう、そういうこと。メンバー戻ってきて ね、いやだいぶこれちょっと、え、ちょっと好きすぎかなって思った。夢の中に出てきてそういうことしちゃうの、ちょっとそういう目で見てる。いや見てないよ。カルビちゃんのことそういう目で見れる、ま、でもなんかスーツ着て、予定ないの、まさか来るって。エッチな目では見てないんだけどな、カルビちゃんのこと。すぐこの動画はご覧のユーザーの皆様が応援しています。